皆さんこんにちは、シャンタイです。パワープロ2019ペナント実況プレイ始めていきたいと思います。今回ホークスとの10回戦を届けしていきます。はい、ということで今回から、ホークスとの3連戦始まります。最近も対戦したと思うんですけどね、特に打線ですね、ソフトバンクの打線にかなり苦戦をしたのでね、この3連戦も簡単にはいかないと思うんですけどね、頑張っていきたいと思います。まあ、日本一のねチームでもありますからね。はい、ではこのカードは先輩メンバーのローテーションになるんで、確かですねごめんなさい、そこそこ先発回数一緒だったんだよな、このチームの先輩メンバー。調子好調か、行こっかな。姫ちゃん行きますか。あ、あやめん不調ですね。なんかあやめんが調子悪いことってあんまないんで、ちょっと、あんまないですよね。そうなんで、ちょっと珍しいですけど。DH、ちょっと、相手がソフトバンクだからな。そう、これ、多分、ローゲームのスコアってあんまりなりにくいと思うんで、ちょっと、キーちゃん行ってもらえますか、今日。ちょっと、レイカさんも好調なんですけど、しよっかな。はい。はい、じゃあこれでいきたいと思います。明治神宮野球場です。乃木対福岡ソフトバンクホークス10回戦の模様をお送りしてまいります。乃木の先発はうなる高速球中本、対するホークスの先発は右の千賀、以上の両先発。さあ、まもなく試合開始となります。マウンド上ピッチャーはうなる高速球中本、マウンドに上がりました。今日は配球にも注目したいと思います。じゃあやっていきましょう。ちょっと待ってくださいね。あ、変わってないな。前の感じと一緒ですね、打線。日本シリーズ、うわ、やば。終わりましたね。まあ、ソフトバンクが、本当に強さを見せつけたシリーズだったんですけど、MVP 取ったグラシアラ選手が、スタメンで出てないのは助かりますよね、本当に。前回も出てなかったと思うんですけど、グラシアル選手はスタメンで、それでもね、本当に強力な打線なことには変わりはないんで、スプリット外れてボール、よし、 OK。ちょっとね、姫ちゃん防御率があんまり良くないんで、なんとかね抑えていきたいですね。あの壺にはまれば相当抑えられるんで、うん。右の千賀、あ、そう、千賀投手か。マジか。割と最近も対戦しましたけど、いやー、打ちづらかったっすよね。いやー、ちょっと、あ、ただ、あれですよね。前、調子良かったんじゃなかったでしたっけ？好調、絶好調だったかな？好調か絶好調だったと思うんですけど、まあ、大して変わんないかもしれないですけど、まあ、今回調子普通ですけど、はい。まあ、もう本当に、今や球界を代表するピッチャーですから。いや、今のがボールですもんね。今のコースから落ちて。ストレートが速いのが本当にきつい。いや、今のコースは打てないわ。よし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 。どうしようかな。ちょっと甲斐選手がキャッチャーなんで。
早見不調か。ちょっと相手も戦後特殊だし、ジャスチールもしたいですけどね。戦後特殊、球も速いからここ送りますね。さ、先制点が欲しい。先制点取ってちょっと優位にね、少しでも優位な立場に立って試合を進めていきたい。あ、今もう今のは入ってたような気がするんだよ。ボール、まあ、コントロールはそこまで良くないんで、あ、今のとかも打っていかないとな。はいやー、危ない危ない、ちょっと今振りそうになった。いやでも今のぐらいだったら多分取られていかないといけないですね。コースはそんなに厳しくなかったんで、カットボールも相当球速があるんで、これソフトバンク今このペナントで4位ですけど、どうですかね今後。なんか絶対上がってきそうな気がしますけどね、順位。結構今4位ですけど、まあ、ソフトバンクこの後どうなるか分かんないですけど、4位か3位か相当大事ですよね。もしクライマックスシリーズとかで行った時に、ソフトバンクが3位以内に入ってるか入ってないかは正直相当、まあでも2位と3位のライオンズとファイターズも強いですけどね。でもやっぱり、あー、やばい、いやリプレイで先制の場面をご覧いただいています。ちょっとこの確か前回対戦した時、あのヤフオクドームだったと思うんですけど、これ神宮ってなんてホームランがヤフオクドームと比べると出やすいと思うんで、より長打力は警戒しないといけないですね。まあもちろんホームラン出やすいのは条件一緒ですけど、掴んでこれで3アウトになります。2回の表が終わって1対0、乃木先制で、まあね、ホームランは打たれちゃいましたけども、その以外はね、うん、よく投げてくれてるんで。うわ、やっぱフォーク、フォーク捉えるのはきついっすね。おそらくですけど、千賀投手って多分4月ぐらい、このペナント4月ぐらいに対戦してるような気がするんですけど、その時多分一発目を打ってましたよね、おそらくですけど。そんな気がするんだよな、今ないですけどね。どうしよっかな、ちょっとキーちゃんランナーだし、なんかバントもったいない気もするけど、してもいい気もするな、どうしよう。もう一度一塁牽制球です。一番いいのはレイちゃんがつないで次でバントとかだったらね、いいんですけど。おっ、あー、伸び足りないか。ランナー一塁に戻ります。これでワンアウト。いい感じで捉えたと思うんですけど、よし、これはいいんじゃない。 OK、 よし。ちょっとね、今あのスタートがあんまり良くなかったらエンドランにしようかなと思ってたんですけど、うん、これ良かったですね。セカンド牽制、タッチはセーフ、二塁はセーフ。第2球、2球目ストライク。うわ、今のコースとかも、うわ、ちょっと厳しい。これ行ってほしい。もうちょっと勘弁して。
あーやばい。内川誠一、一塁キャンバス踏んでアウト、スリーアウトチェンジ。ちょっと多分千賀投手ツーシームが一番打ちやすいんですけど、ただちょっとインコースのツーシームは球速もあるからやっぱり詰まっちゃいがちなんですよね。やっぱ外のツーシームだったらなんとか。ストライク投げました。いやーちょっとフォアボール嫌だな、フォアボール嫌。投げました。ストライク見送ってストライク。うっそ。やばい、ちょっとこれは。ちょっと前回のソフトバンク戦もな、結構一発にやられた気がする。はあ、ちバッターは9番内川誠一。第9投げました。高速スライダー見送ってストライク。投げた、流し打ち、ボールを取る、アウト。中本取ってアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。投げた、危ない球。第2球投げた、よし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 、かけた、フラフラっと上がった。ついバックして掴みました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは2番牧原。第1打席はセンターフライに倒れています。投げた、打った、うわわ、え、嘘嘘嘘嘘、危ない危ない。あ、ちょっと風にも乗ってたってのあるけど、いやーここはちょっともうこれ以上ちょっと千賀投手だからな。スイングアウト。第9投げた。ちょっと松田選手、あのペナントじゃないですけど、先日のライブ配信エキシビジョンマッチですごい打たれたんで、今気をつけないと。キレのある変化球投げました。あーちょっとこれはあーボールも嫌だな。ツーアウトランナー。よしよし、いやなんとか松田選手で切りたい。二塁へ牽制を送ります。二塁タッチはセーフ。投げました。よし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 、オッケー、よく投げましたね。オッケー、ちょっとこのホームラン、あ、岸投手が奪三振また。うわ、これ結構離されてきてる。ちょっとまゆちゃん、乃木この回の攻撃はちょっとずつなんか差が、なんか少しずつ差が開いてる気がするんですよね。これ9個差って結構1試合分ぐらいの差ですもんね。9個差の10個差がつくと結構大きいっすよね。いやー、より上げていません。取りました。これで2アウト、ランナーありません。ランナーは未来の主砲筒井。第9投げた、低め、投げました。ちょっと岸投手はあの直接対決ですよね、多分まだペナント半分ぐらいあるんで、多分あると思うんですよ直接対決が。その時にやっぱり三振の数相当減らせると思うんで、コンピューター同士がで対戦するとやっぱ三振結構コンスタントに取られますけど、この乃木坂のチームが対戦すればそんなに三振はしないんでね。はい、どうか1試合最多三振っていくつぐらいですかね。5とかでじゃないですか、さすがに。うん、1万三振してても。第5球投げました。だいたい平均、ちょっと平均わかんないですけど、投げました。インコース引っ張った。うわ、平均 1,2 個の気がしますけどね試合平均下手したら2ないかもしれないですけど。まずは1塁牽制、1塁タッチセーフ。いやちょっとここはもう本当にこれ以上失点な。再び牽制球を送ります。中本再三ランナーを牽制し、危なかった危なかった。よし、これ取りたい取りたい。打球はレフトの左へ、ダイビング。うわやんちゃんやってくれた。これはなスーパーファインプレー。先ほどのプレーです。ちょっとこの
ファールゾーンのこういうダイビングキャッチってあんまり本当に珍しいと思いますね。というか下手したら過去のペナントも含めてもいや本当にないと思うんですけど、今みたいなファインプレー、いや今のは大きいな。今のめちゃめちゃいいプレーっすね。第3球は痛った痛烈な抜けた、ボールは中継、今宮いいバッティングを見せた。ちょっと今みたいなこのカウントが悪くなって取りに行ったところっていうのは嫌なんですよね。ちょっと中村選手ハイボールヒッター持ってるんであえて高めに、よしちょっとこんな感じで釣って、第3球を投げた、よし OK。3球で仕留めてみせました。先ほどホームランの回第1球、うーやばすぎる、入った入った、第5号スリーランホームラン、2打席連発、ヒットだったでしょうか、完璧に捉えられます。いやーあーごめんなさい、ちょっとすいません、コントローラー落としちゃいました。いやーこれは甲斐選手に、右バッターボックスには内川誠一、いやーバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第2球投げた、空振り、いやーちょっとこのスリーランってのが今まで全部ソロだったからな。投げました、打ちました、これは内野ゴロ、遥かボールを掴んだ、いや今のスリーランだと失投だからな。5対0、中本この回さらに3点を失いました。ちょっとぼちぼち系統も頭に、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは長身のアスタスタ、最初のバッターボックスはファーストゴロに倒れています。ハズレットボール、第2球、このねカウントが有利になった時ですね、甘いボールが来たら確実に投げました、軽く低め見送ってストライク、さあ4球目、よしちょっとだいぶコースも絞って、投げました、いやこれで2アウト、ランナーありません。バッターは雪国の対北野、第9球投げました、打ちました、やばい、マジで千賀投手打てない、取りました、これで3アウト、千賀ここまでヒット1本っすよね。4回の裏ホークス、この回いやもうこれ5点大きすぎるな。トップバッターの上林、今日はライトフライとセカンドフライ、投げた、もうインローへ投げた、ストライク、第4球を投げた、打ちました、いい当たり、ライナー、レフト前、クリーンヒットです。上林ナイスバッティングです。左バッターボックスは今牧原、まずは一塁牽制、タッチセーフ、第1球投げた、外を際どい、ボール投げた、ボール、いやー今のストライクは一塁牽制、一塁タッチセーフ、第3球を投げました、アウトローに送ってストライク、第4球を投げました、打ったいい当たりだ、セカンド、やばい、これちょっと変えようかな、もうこれいいバッティングを見せました、いやなんかもうここはな気がするな、タイミングもここで長打なんか浴びてしまうと、いやまだスタミナ的には全然投げれるんだけどな、ちょっと順番さん行きます。乃木ピッチャー交代です。中本交番、マウンド上は長身のお調子の伊藤、いやここ大事、ここ大事、ディフェンスポイントでもありますからね。第2球、お危ない危ない、第3球を投げました、よしよしよし、ちょっと怖いですけどね、高めも使っていかないと、球を投げました、よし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 、フィールドフライ、ハードグラウンドで飛びました、これでワンアウト、ランナーは1塁で、このバッターっすね、
初球のピッチでストライク。第2球よし、ゲッツあ、ちょっとまあでも普通に取ってても無理だったかな。ちょっと今のファースト走り抜けた感じ見るとちょっと間に合わなかったかもしれないですね。ちょっと体が流れちゃいましたね、今取った時にね。まあしょうがないですね。いやこれ何投げようも。でもここ押さえれば、ここ押さえれば。うわ危ない、怖い。よしちょっと一気入れます。うわ手出してほしいんだな。今やっぱ何ですかかな。あー手出してこないか。ちょっとストライクゾーンで投げないんだよな。第9投げました。よしよしよし。よしよしよし。やべマジナイス。ちょっとこれはすごい。もうこれはチーム救った。これは OK。 これでパワーアップもしますからね。いや大きい。今のアヤメンのプレー、あちょっと見ます。あ見れる。あ見れますよね。いや、これは大きいですね。これはいいんじゃないか。いけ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 。よしよし。オッケー。あと、最近さくちゃん調子いいですね、バッティング。なんか、上がってきてますよね、調子。よし。少しずつですけどね。バッターは雪国の高田市神奈川。最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。ちょっと今日、あ今の明らかなボール球ですけど、それ以外のストライクのボールが結構低めに集まってる気がするんですよ、千賀投手。あの今日、高めのストライクあんま来ないですよね。フラグになってんじゃないの。アウト。これで2アウト。ランナーありません。バッター。センバツ最初のバッターボックス。ショートゴロに倒れています。初球を打っています。いや今のもいい当たりなんだけどな。いや。5回の裏が終わりまして5対1。乃木この回1点を返しています。ゲームは後半に入ります。この回のトップバッターは。でもまだね。6回で4点差あったらもうどうしようもないってことないんで、こっからですね。本当に投球目投げた。第4球はインロー際どい球ボール打ちました。1、2塁間への当たり。おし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 、オッケー。いや今日守備いいっすね、本当に。これでワンアウト。ちょっと今日海選手に本当に日本でボール。第2球投げた。いや主人はね守備で盛り立ててるんで、なんとかね。これで2アウト。ランナーありません。バッターは9番内川誠一。これが3度目のバッターボックス。うわちょっと甘く入った。打球は打たれた。ワンバウンドヒットになる。ボールは中継。ランナー2塁でストップ。内川誠一いいバッティングを見せました。先ほどヒットを放っている上林。第9投げました。変化球はボール。あちょっとちょっと中途半端見ますね。中途半端見ますね。第3球を投げました。あこれちょっと歩かせます。次が4球目投げました。ここは勝負しません。今日2本のヒットを放っている。ちょっと槙原選手にも打たれてますけど。第9投げた。決まったストライク。第2球よし。この回までですよね。スタミナ的になんとかここを切ってほしいな。順番さん5球目投げた。
さあ6球目投げました。あーちょっとここまずい。振り返って二塁牽制球、ランナー自動的にスタートします。うわーやばい、これでまあしかもデビスちょっと交代かな。守りどころです。スタミナももう、いやここ大事だな。ちょっとマイネーさんかな、もうさすがに。ここでの失点命取りになりますからね。まず一旦抑えたい。よしよしよし、ちょっと思ったより甘かったですけど。第3球を投げました。あーちょっと思ったより落ちるな。第4球を投げました。よーし OK。 低めの変化球でスイングアウトを取りました。白石見事に流れを断ち切りました。乃木このまま勢いをつけたいところ。さあこっからっすよ、もうなんとか。うい当たりなのに、もうここはうまい守備に阻まれました。ちょっとほんとヒットが、第9投げました。まずは見送りました。投げた、いやアウト。これで2アウト、ランナーありません。バッター期待の後継者、今日はショートゴロとキャッチャーから第2球見送ってストライク。第3球さあ4球目打った、もうになります。明治神宮野球場をお送りしています。乃木対福岡ソフトバンクホークス、ゲームはこれから終盤に入ります。この回の先頭バッターは柳田、初球はストライク。投げた、第3球を投げた、っ打った、強い当たり、伸びた伸びた、うそだチームメイトが迎えます。リプレイをご覧ください。いやバッターは指名打者デスパイネ、第9投げた、初球空振り、第2球投げました、アウトコース低め、ストレートは外れてボール、投げました、うわ第4球を投げました、打ちました、これはセカンド正面、一塁送球アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは6番今宮、今日はここまで3打数1安打、投げました、ナックルカーブ見送ってボール、投げました、内角低め見送ってストライク、変化球はボール、アウトコース高め、投げた、打った、これは強烈、マジでかも、入った入った、ホームラン第7号ソロホームラン、レフトスタンドへ吸い込まれていった、ストレートを完璧に捉えられました。今チームメイトが迎えます。バッターは7番中村、今日はここまで3打数ノーヒット、直球決まって、ちょっとこれはちょっとなんとか、なんとか流れを、内角高め、直球は外れても、投げた、打ちました、引っ掛けた、鈍いゴロ、おうまい、取って、うまいっすね今のトス、ランナーありません、投げた、初球打った、よし、これは平凡なレフトフライ、取って、これで3アウトチェンジ。いやーなんとかちょっと1点ずつ、千賀投手のスタミナ的にも、どうですかね、完投微妙なとこなんで、ソフトバンク中継ぎピッチャーもいいピッチャー多いですからね。
あ、ボールだ、もうやっちゃった。アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは雪国の北野。第9球投げました。まずはアウトコースだね。第2球投げました。次のボールっすね。第3球を投げた。バットの席。いやファウルグラウンド、キャッチしています。長野が魅力のスラッガー、セーバー。今日はライトフライとピッチャーで初球から打ってきた。やばい、マジで。千賀、ここまできっちり2安打ピッチングが続いています。ホークス、ちょっと変えます、ピッチャー変えますね。ちょっとゆりちゃんいきますね。点差ありますけど。交代します。白石降板。マウンド上は静かな結構ソフトバンクダメ押しの特殊能力持ってる選手いますね。簡単にツーストライクと追い込んだ。投げた。一つ外してボール。投げた。打った。痛烈な当たり。あー、取れなかった。あー、取れなかった。ちょっと内川誠一、二塁も狙う。バッターランナー、いやー、内川誠一、ツーベース。あー、またデミソン。これまあでもちょっと今ね、ランナー進むのめちゃめちゃ嫌ですけど、得点圏に行くの。点検に進むとディフェンスポイントが来るっていう、まあ今ね来ましたけど、これもありますからね。いい方向に考えれば。追い込んでいます。打ちました。2塁ランナー3塁ファール。第5球投げました。よし、これタッチアップもね多分大丈夫だと思います。よし、ここ抑えればまたねパワーアップ。第1球投げました。ちょっとクリーンアップに回っていく打順ですけど、と百戦錬磨のゆりちゃん、よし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 、ちょっと1球、よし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 。さあここですね、ここ。そう、今日ね松田選手を抑えてますよね。松田選手は外れた。ボール第2球投げた。あー、なんか全然手出しちゃう。第3球を投げた。よし、オッケー、投げました。よし、オッケー、よくございました。よし、北川やりました。乃木ピッチマン勢いをつけたいところ。さあちょっとなんとかピッチャーどこかな、変わってこないですよね。バッターは10年に1人の逸材エンド。第2球、投球は3球目、投げました。初球バッター追い込まれました。次が4球目、投げました。開拓低め、ボール。次は5球目、投げました。誠一取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは雪国の好打者金田。今日はファーストゴロとショートゴロ、見送ってボール。第2球投げました。ボール。第3球を投げた。落ちてくれ、落ちてくれ。よしよし、いやなんか久々にランナー出た気がするな。ナイスバッティングです。今日初めてのヒットになりました。バッター今日はショートゴロ。よーし、オッケー、ど真ん中来た。よしよっしゃ、セイラちゃん14号。よーっけー、ちょっとこっからっすね。よし、先ほどのプレーです。さあこれで4点差。ちょっとこれどうですかね、ピッチャー変わってきそうな気もするな今のホームランで。まだ変わってこないですね。あ、でもスタミナは切れてますけどね。よし、オッケー、よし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 。あ、ここで帰ってくるかな。帰ってきますね。はい、甲斐野投手。よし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 、なんとかまずね、この千賀投手引きずり下ろすのが大事ですから。ちょっと
悩めん。迷うなぁ。いやでもこれ2点差だったら代打だったけどな。4点差ですからね。さすがに2点差だったらちょっと長打力のあるバッター代打送りたかったですけどね。まあランナー貯めたいですよね。よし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 。一番やっちゃいけない。やっちゃいけない。スリーアウトチェンジ。8回の裏が終わりまして7対3。いやいよいよ最終回。この回のトップバッターは柳田。今日はホームランを打っています。あーみおちゃん、いやうん、いやでもちょっとみおちゃん行きたいな。この場面で投げさせるのかっていうのもありますけど、ちょっともう1点もやりたくない。うそ、今のは取り1点だな。よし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 。投げました。出しまった。フォアボール。いきなり歩かせてしまいました。バッターは DH のデスパイネ。多分ここは走ってこないと思います。点差もあるんで。投げました。決まったストライク。投球はこれから3球目。ボール。次は4球目。柳田スタート。これはストライク。うっそ、走ってくんのか。盗塁を許します。あ、でもまたディフェンスポイント。今シーズン二塁牽制、二塁タッチセーフ。第5球、投げました。よし、OK。いや、みおちゃん踏ん張ってほしい。ここ踏ん張ってほしいですね。今宮、第1球。外れた、ボール。第2球、投げました。よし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 。OK。一塁送球。いや、ここはもう1点割れない。さあ、このピンチで迎えバッター、中村、打ちました。初球。よっしゃ、やめ。いやー、よく取ってくれたね。さあ、これ4点差ですよね。ただ森投手まだ出てこないと思う。そうですよね。多分もし追い詰めて、あの3点差以内になったら森投手がパッて出てくる可能性ありますけどね。いやー、ちょっとなんとか。いや、早い。よーし、OK。 よし、ちょっと、いやー、よし、まゆちゃん、これで35目前ですね。でもここでピッチャー変えてくる可能性はありますね。ちょっと本当にほとんど打ってるのど真ん中ですけど、いやでももうどんな形であれもうまずは追いつく、そして逆転を目指していくのがね、やっぱ来ましたね。クローザー森、これが26試合目の登板。今日は頼もしいピッチングを見せてくれる。いや、ちょっとここからね、待って、でもうこれ9回裏なんで、メンバー問わず先輩メンバーはもう使っていくところは使っていくと思います。はい、そうですね。もうなんか球が遅いピッチャーいないんだよな。早いわもう。取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。ちょっとキーちゃんこのままいけますね。ランナーを貯めて。投げました。ダブルタコース。ここは引っ張りに警戒します。よし、ファウルでも何でもいいですね。塁に出たい。
でファーボール。ちょっともうここ使おうかな、レイちゃんとこ。理想は、サクちゃん、ニャンちゃん、セイラちゃんとこ、今日打ってますけど3人、ここで一気に長打力のあるバッターを勝負かけていきたいんですよね。だから、ここは絶対にヒットが欲しい。一発出れば同点って場面が欲しいんで、そう考えたらヨダッチョかな。バッターは離島の渡り鳥、ヨダ。結構警戒してきますね。あ、もうちょっとここ走る場面じゃないんで。走る意味ってゲッツーなくすぐらいですからね。でもそれが、よし、よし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 、わかんないっすよまだ。よし、これはね、もうちょっとサクちゃん今日打ってますけど、ここはもういじり最高かな。一発すれば同点。俺頼む。第2球投球が取れた。3球目、うわー、いや、ちょっと今の取られなかった。そうだー、ちょっと待っちゃう。よしよし、危ない危ない。いやー、きつい。よし、ちょっと追い込まれたんで、さすがに強振はきついですけど、よしよし。ちょっとこれでも超打力のあるバッター使い果たしたな。ここどうしよう。セイラちゃん、好調。あ、でもちょっと待ってくださいね。ここちょっと待ってくださいね。あ、葉月さん、さよなら男持ってるけどな、このちょっとミートの小ささがどう響くかなんだよな。調子の不調ですからね。ちょっと待ってくださいね。あ、レイカさんもこの、なるほど、ちょっとこれゆりさんもさよなら持ってますけど、まあ、でもちょっと長打って意味でちょっと葉月さんがいいですよね、さすがに。まあ、ホームラン出れば決まりますからね。なるほど。駒さんも、まあ、対エース丸も多分発動するとなると、まあ、チャンスビーとか逆境丸とかも効きますから、ね、これでも、セイラちゃんも、ちょっと待ってくださいね。これ迷うな。セイラちゃんも、なんかさっき、いぶし銀と意外性が発露しましたよね。これが効くと、まあ結構、そんなになんか、先輩メンバーと、うわ、これどうしよう。引け取らないんだよな。やっぱ、レイカさんかな。どうだろう。いや、でも、レイカさんが多分働くの大盤クラスだけ、金徳とはいえ、いやー、どうしよう。ちょっと、ライブ配信だったらマジこれ聞きたいな。どうしよう。いや、ミート G はきついんだよ。ちょっと。でも、パワーアップしてる。ちょっと、葉月さんが打席に立った時のミートの大きさ見たいな。いや、どうしよう。やばい、ごめんなさい。いや、これすごい迷う。なんか、雰囲気はですよ。雰囲気は生駒さんな気がするんですけど、いやー、でもなー。
いや誰だろう。いやでも生駒さん結構パワーアップしそうな気がするんだよな。逆境対エースチャンス、逆境チャンス、逆境さよなら、さよならだけか。さよなら。あやねさんは発動しないか。大番狂わせ多分効きま、発動しますよね。おそらく。あ、そうか、やっぱセーラちゃんがいい気がするぞ。セーラちゃんか生駒さんじゃん気がしますね。セーラちゃん初級まで持ってるから、ちょっと普通だったらありえないですけど、初級だけセーラちゃんで行って、ストライク取られたら生駒さんに変えようかな。それ行ってみようかな。ちょっとごめんなさい。かなり時間経っちゃいましたね。すいません。あ、で、そうなったらじゃあもう、ダイソー出しますね。間抜けた時ね、あるんで。セーラちゃん頼む。うわぁ、ちょっとこれ、ちょっとごめんなさい。こんな普通ありえないですけど。これ結構パワーアップするはずなんですよ。パワーいいですけど。おぉ、いったんじゃない、どうだ、いけいけいけ、あ、ちょっとちょっと、レイカさん回っておりない。よし、マジでこの最大。ドッキシャだった。いやじゃあちょっとここを来たら、これちょっと葉月さんで、でここはユンちゃん行きましょうか。さあ1本出るわ、さよなら。ちょっとね、森選手、森投手もピヨピヨ状態になってるんで、よし、これピッチャーどう、あ、変えてきますよね、ここで変えてきますよね、そうそうっすよね。いやー、ここちょっと、ちょっと待ってくださいね、さすがにポジションの心配しないとな。サード、あとは外野か。あ、大丈夫そうですね。ちょっと待ってくださいね。ごめんなさい。ほんとごめんなさいね。あやめんは、普段はよく特殊能力働くんですけど、そうなんですよ。こういうチャンスとかで、いつでも働く特殊能力が多いんですけどね。ちょっとこうなると、ちょっとこれ、マイマイがいいかな。安倍ひもってますからね。ですね。もうヒットが欲しい場面ですからね。で、ごめんなさい。石川投手、石川投手。いや、もう本当に、球遅いピッチャーいないですけど。いや、なんとかあと1本ですからね。1本出れば。さあ、しまった、狙ってたんだけどな。3アウトチェンジ、リプレイを決められなかったか。でも、いや、でも、もう、でも、まあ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 、追いついただけ。9回の裏が終わりました。いやー、よく追いついたな、自分で言うのもなんですけど。で、ちょっとこれ、イジリスさん、あ、そっか、キャッチャーとしてこのままっていうのもありですけど、いや、これ残してた方がいいか。残してた方がいいかな。で、ごめんなさいね。あ、いや、あ、こうか。とりあえずこれでいきます。ちょっと、あやねさんとゆりさん、何かあった時のために残しておきますね。さあ、ここは守備を変えてくるようです。ちょっと、みゆちゃん、あ、ここでくらしてる。みゆちゃん、ちょっと次回以降も何があるか分かんないからな。このままソフトバンク相手だと、特にちょっと、じゃあ、リリアさんいきますか。ちょっとみゆちゃんで続けてもいいんですけど。これが10試合目の登板。
よし、変化球にキレがあります。あー、ちょっとカウント悪くしたくないな。投げました。よしよし、オッケーオッケーオッケー。投球これから5球目。よしオッケー。空振り三振。代打は福田。いや、そうなんですね。ソフトバンク代打にもまだいっぱい。第9投げました。初球から。わー、いいボールですね。長谷川選手も残ってますよね。だって結構こっちも代打構成仕掛けましたけど、ソフトバンクも残ってますからね。いやー、いや、これちょっと一球一球前。第4球を投げました。うわっ、危ない、危なかった危なかった。第5球投げました。よし、空振り三振。よし、2者連続三振。打順が1番に返って上林、今日はここまで4打数1安打1番。 OK、 あっと引っ掛けた。よし、スリーアウトチェンジ。さあ無得点に抑えています。さあ、ここは守備を変えてくるよ。乃木、この回はクリーンアップからのバッター期待の後継者。ああ、やっちまった。ちょっと、もう今のもなんてよ。やばい、もうちょっと今のはやっちまった。抜けて、お願いお願いね。これでバンアウト。仕留めないと。第9球、初球を振ってストライク。いきなり152キロ。投げた。スライダー。第3球を投げた。危ない球。さあ、4球目。よし。甘い球来たら行きますからね。次5球目。投げた。よし。ファーボール。ちょっとノバ選手ほとんど使え。いやー、でも12回までですもんね。10回裏ワンアウトですよね。もうそう考えるとな、でもカッキーに回るとしたらもう決着がついてるそうな気がしません？ 12 回裏でカッキーに回る場面って、もうそこまで回るんだったら1点、まあそうとも限らないですけど、ランナーがたまれば。まあ、ちょっと2塁行ったらダイソーかな。2塁行ったらにしよっか。さすがに第9球、1球でストレート空振り。タイミング合いません。第2球、あー、アウト。ダブルプレイ、3アウトチェンジ。先ほどのプレイです。今日2回目の併殺でこの回を終えました。10回までが終了しまして、ホークス、この回は2番に入る交代。ちょっと11、12、ちょっともう行きますか。投げました。開拓低いパイストライク。まずは決めてきました。これ今日投手ほとんど使ってるから、ちょっと、ま、あの次の試合のこと考えるあれなんですけど、ちょっと先発は限られてくるかもしれないですね。投げました。でもしょうがないですね、今日の試合展開だとちょっとしょうがないかな。投げました。うわ、ちょっと甘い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 、今の危なかった。もうさあ4球目。よし、空振り三振。低めの変化球でスイングアウトを取りました。ここで柳田選手か。第1球投げました。映像でご覧いただきましょう。ここで真ん中いくのか。第9投げた、高速スライダー。いやー、でもちょっともうしょうがない、これを切り替えていくしかない。1点ですからね。第3球を投げた。よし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 、ボール球打った。余裕があります。掴んでこれで3。いや、なんとか1点返さないと。延長11回の表が終わって8対7、乃木1点をリードされています。石川、降板。ピッチャー変えてきましたね。岡本、これが20試合目の登板。バッター、三笘。はい、岡本投手。
そうですね、岡本選手カットボールがな、まあでもカットボールを除けばそこまでね、まあ今まで投げてきたピッチャーに比べたら球速もないですし、シュートとスローカーブも変化量あるわけじゃないんで、なんとかこれヨダッチョ塁に出ればイジリーさんですからね。あー今のはドライバーすげー、うーん、ここは守備に阻まれました。バッターはカリブのバックスクリーンを置く。イジリーさん頼む。決まったストライク、まずは見送りました。さあ次の投球、あー今のー第3球を投げた、うわ危ない、ちょっと投げました。ちょっと待ってください。ごめんなさい。そっか、いや、これどうしようかな。いや、何で悩んでるかというとですね、ミートか強心とか言ってるんですよね。いや、ちょっとミートだな。第6球を投げました。抜けてくだ。よし。岡田、いいバッティングを見せました。で、ここはもうさすがにダイソーかな。だってもう12回裏イジリさんのとこ回ってこないですよね、打席。おそらくその回ってくるとしたらもう決着ついてるはず、1点入ってくると思うんで、ほぼほぼで、キャッあ、でもキャッチャー、あ、ちょっと待ってくださいね。相手、あ、でもそんなに足が速いランナー続かないな。あー、なるほど。でイジリさんキャッチャー G ですよね。クッキー C かだったら大層だな、やっぱ。だから、これは、ちょっと待ってくださいね。カッキーがいって、あ、ちょっと、あれ、だ、え？あ、総力一緒。あ、そっか。じゃあ、じゃあ、ヤネさん大層。シュートか、ここでシュートくるのか。ちょっと頭になかったな今。いや、このミートはちょっとさよなら持ってんだよな。いやよし。第3球を。ああ、ゲームセット、ああ、うわ、すごい長い試合だ。もうちょっとこれ、いやー悔しすぎる。お送りしてまいりました一戦は8対7、乃木1点差で敗れました。勝利投手は石川、敗戦投手は伊藤、そして西武は岡本、乃木。すごい試合だったな。もういや、というかこれあれですね、正直もういろいろありすぎましたけどこれもうあれですね、正直勝敗分けたのは自分あれですね、まえちゃんだったかな。まえちゃんの打席で真ん中来ましたよね、さよならの場面で。あれですね、あれ捉えなかったのがもう痛すぎる。あれが一番痛かった。そこで、でそれで逆に柳田選手には真ん中抜けたところをね、ホームランにされて、いや、あれが大きかった。だって、あれ、最後の場面でしたよね、真ん中来たの。まえちゃんの、10回っすか ?10 回かな。いや、すごい試合だったな。でも、この9回の追い上げは本当に、ちょっと。いや、でも本当あと1本かな。
いやでも今日守備でも本当にたくさんインプレーもありましたしね、正直試合としては相当見応えのある試合だったと思うんですけど、負けたのが悔しいな。いやーソフトバンク強いな本当に。ホームランが9本出てるのか。いやでもさすがにちょっとホームラン打たれすぎですね、これは。ちょっとさすがに打たれすぎだな。正直、そうっすね。まあ、ど真ん中はちょっとしょうがない部分もあると思うんですけど、普通にやっぱり打たれたホームランを防いでいかないとな。結果的に今日1点差ですからね、この1本のホームランが、指名を分けたって言ってもいいですもんね。いやー、ちょっとな。200ホームランいった、すごい。なんちゅうペースなんだ、これ。すごいですね。お、これ、あ、もしかして。ここで来るのが最終投票結果ついに。いや、でもちょっとごめんなさい。さすがに動画時間が長すぎるな、今日。いやー、めちゃめちゃ気になる。今すぐに見たいけど、今すぐにでも見たいけど、今すぐにでも見たい。今すぐ見たいけど、ちょっとごめんなさい。さすがに、動画時間長いんで、ちょっと前回もやったと思うんですけど、次の試合の冒頭で見ようと思います。はい。ちょっと全然皆さんをじらしたいとかそういうわけではないんですけど、ちょっとさすがに動画時間がまた長くなりそうなんで。はい。じゃあ、ちょっとね、ちょっと試合残念でしたけど、ちょっと切り替えてまた次戦行。で、次回の、ついにね、最終発表あったんで、かなり気になりますけどね。はい。それを見ていきたいなと思います。はい、では今回はここまでになります。ご視聴ありがとうございました。